村の館梅雨からの闘争エリヒフロムとお読む40回目です。なんかこのわしのあの冒頭の川村の館っていうのを真似する人がいまして、ちょっと考えようかな。川村の館、川村の館、川村の館、どっちでもいいですね。昨日の文で調べてみたいなと思ったことを、なんか時間かかったんですが気合い入れて調べました。なんかフェイスブックで推しと方、勘のいい方がなんかプーチンの言ってることに似てると言ってる人がいますが、今日の昨日のあの補足説明をお聞きくださればさらに似ていることがよくわかります。何を調べたかと言いますと、つまりなんかなんか、なんか毎日言ってるようですけども、中世が終わって、自由を獲得したと思った皆さんが、この説明が一番わかりやすいと思ったんですが、あたかもスポンポンになって外に出てしまった時のようにとても困ったりする人がいっぱいいて、どっかに隠れようと、なんかどっかの傘の下に隠れようとするって感じかな。その中で、ヒトラーがなんかどんな機嫌を使ってたか、いろいろ合理化してんだけど、矛盾だらけなんだけど、なんでみんなついてっちゃったのかとかいう、そのヒトラーの機嫌の中の説明で、まずクレマンソーってやっぱりあのベルサイユ条約に調印したフランスの首相ですでした。そんなことすると言って言えよって感じですけど、それで調べました。なんか結論から言うと、そのクレマンソーっていうやつも相当ななんだとんでもなさそうなやつで、ちょっと紹介します。ジョルジー・ベンジャミン・クレマンソーって、あのドイツ語で、あ、フランス語で言うとジョージ・ベンジャミンっていうのは英語だからジョルジー・バンジャミンとかよく読むらしいです。1841年9月28日にお生まれになりまして、1924年11月24日にお亡くなりになりました。フランスの政治家で、まあ、そうですよね、首相、なんか海のフランスの西北部のスペインのちょうど上の方のポルトガルの上っていうのかな、なんか、海に面した地域の、山側で生まれた人ですね。1869年にお医者さんになってモンマルトルに、来たんですけど、まあ、なんかソルボンヌ大学一応卒業なさってそうで、ちょっと侮れないわけですね。日本の東大卒の人がこんなバカな人が東大かよと思ったりするんですけど、意外と侮れない。なんでかっていうと、まあ、その人の本人の資質も知らないなんかすごいところが隠れてたり、それからやっぱりなんといってもやっぱこれも大衆の偏見によってこう押し上げられるといいますか、すごいことが起こりますね。大衆って怖いわ怖いわ。それでなんかクレマンソーさんですね。でこの人はもともと急進共和派の国会議員で出てきたんですけども、落選したりいろいろあって1880年に日刊誌正義ラ・ジャスティスって英語で言うんじゃんけどを発行したりして、元老院の廃止を主張していたんですけれども、1902年6、4月6日にご自身が、元老院議員になりますと、いきなり保守派に転向するわけです。で1906年3月、サリアン内閣の内務大臣になった後、サリアン大臣後、ご自身が首相になりなれまして、すごい
対独強硬路線を突っ走った強気な政治をやったみたいですね。それでもって、なんか第1次大戦中に、ポアンカレーが大統領だった時に、なんか情勢がやばくなってきて、ポアンカレーはまたクレマンソーに首相やってくれ、お前しかいないって言って頼んだのが、良かったのか悪かったのか、こうか不幸かっていう感じなんですけど、1999年のパリ講和会議でこの人は大活躍しまして、対独強硬論をわわ言いまして、多額の賠償金を支払うように主張した張本人、イギリスのあのロイド・ジョージ首相と、まあ、あの巻き込んで、ベルサイユ条約に調印して、それでもやっぱりあのドイツってフランスか、フランスもともとなんか自由が好きなのかな、やっぱり民族的なんか人種っていうか、あの風土的に、で1920年に大統領選に立候補したんですが負けたので引退したそうです。相当な日和みなじいさんですね。それからもう一個、1938年のチェッコの危機、チェッコの危機としか書いてないんですが、あのズレーテン危機っていうのがありまして、1938年3月に、前回のオーストリア、オーストリア併合を達成したヒトラーは次の領土的野心をチェコスロバキアに向けた。4月には対チェコ作戦に作戦、コードネーム緑の剣を立案し、着々とその爪を伸ばしていったそうです。緑の剣の中身はどんな感じだったかというと、どんな原因もなく、また正当化の余地もないような平天皇赤力的な、奇襲攻撃は、奇襲は拒否、一時的に外交交渉を行い、2ですね、に一時的に外交交渉を行い、徐々に事態を前衛化しつつ戦争に導く、戦争をけしかけることはもう最初から意図していたということですね。それで3番目、戦闘は陸軍と空軍の同時攻撃の必要あり、最初の4日間の軍事行動が政治的にも決定的、もしこの間に軍事上の決定的な成功がなければ全国危機に突入するのは確実だと軍に示したそうです。でヒトラーはあの、このチェコスロバキアを、占領するのに、口実として、もうあの今のウクライナとそっくりな、チェコ国内のドイツとの国境沿いの地域にズデーテンに数多くいたドイツ系住民、ズデーテンドイツ人たちをいろいろ支援して、大々的な支援を送り、自治運動を展開させて、まあ、火をつけたわけですね。で、さらに宣伝機関によって圧迫されているスデデンのドイツ人と、ドイツ国内に流しまくって、ドイツ世論に勢いをつけた、ドイツ世論を勢いづけた、と書いてありますか、まあ、どっちでも。チェコスロバキアはドイツの動きを察知し、軍を動員して強硬姿勢を見せた。でヒトラーは一旦進行を見送り、戦術を転換しまして、今度はあのチェコのベーネッシュ大統領に、ドイツとチェコの障害はお前が悪い、ドイツ人の民族自決権を認めない、チェコ、ベーネッシュの野郎が悪いんだとの態度だと恫喝的演説を繰り返しました。返しだそうです。でさらに、このままだとヨーロッパ中がチェコの、顔面の巻き添えを食うことになると、ラジオや映画を駆使して、ヨーロッパ中に恐怖を煽ったそうです。まんまと引っかかったのが、あの、それでかの、ナチの、あの手配だった、スウェーデンドイツ人と党首コンラート・ヘンラインっていう人が、チェコスロバキア政府との交渉もやめるよと9月7日に言っちゃった。これずっとあのだからあの1938年にもう長い間かかって起こったことをチェコの危機と言ってさらっと言うんで全部説明します。
まだ続きがあってですね。どれだ。で、その、スウェーデンドイツ人党首がもう話し合いももう いい加減にしようよと言ってしまった。それでもってヒトラーはベルサイユ条約が敗戦国に押し付けた理屈を逆用して戦争を回避しながら恫喝外交を続けたと、なんかウィキペディアに総括できたことが書いてありました。ヒトラーはイギリスのチェンバレン首相が、イギリスのチェンバレン首相が戦争を回避するためドイツの要求をほとんど飲むと見通していた、だそうです。チェンバレンだ、さっき何て言ったっけ、もう一人ベルサイユの時、ベルサイユの時の何て言ったっけ、さっきピラッと言いましたよね。年を取るとこれですよ。ちょっと待ってさよ、なんだっけ、まあいいや。あれおかしいな、おかしいな、おかしいな。チェンバリン首相でしょ。それであのイギリスのチェンバリンのチェンバレンが戦争したくないとこの足元を見て強気に出ていた。で、まんまとチェンバレンは朝廷に動き、ヒトラーと会談し、チェコスロバキア政府に屈服を強要した。9月21日、チェコスロバキア政府は屈服して、スウェーデンの、割譲交渉に応じた。ところが、9月22日、かつてチェコスロバキアにスロバキアとカルパティア、ルーテニアを奪取されたハンガリー王国が、両地域の割譲を要求。さらにポーランドもテッシェン地域の割譲を要求したそうで、するとヒトラーは、両国の問題も解決しなければとならないとチェンバレンとの交渉を拒否して、29日をもう期限としちゃったんですって。でそこ行ったら今度は、なんだ、イタリアのムッソリーニが仲介に動きまして、でそれであのめでたくといいますか、運命の29日ミュンヘンで、ドイツ、フランス、イギリス、イタリアの首脳会談がミュンヘン会議と言われて、ミュンヘン会談と言われてるやつですね、それが開かれまして、会議の結果、ヒトラーは要求をほぼ完全に通して、チェコスロバキアのベーネシュ、大統領はロンドンに亡命して、エミール・ハーハという人が後継大統領になったんですが、国内は政府に対する失望感から民族運動が激しくなりまして、それをまたネタにいろいろ消しかけて、第二次大戦に入っていくわけですね。でも民族運動がむちゃくちゃになって、であのチェコスロバキア政府のこのエミール・ハーハ大統領はヒトラーに一緒に守ってと言うしかなくなったということだそうです。さっきなんかあれなかったっけな、ベルサイユ条約、あそう、ロイド・ジョージだ。だから大戦の後だからな、あ、そっか、分かった分かった。ロイド・ジョージと組んだのはクレマンソーでした。クレマンソーがベルサイユ条約で、ミュンヘン会議の時はチェンバレン、チェンバレンってだから、なんかあのお父さんも政治家で、お兄さんも政治家で、なんか政治家一家の首相がその時イギリスの首相で、このミュンヘン会議でヒトラーにはめられた人は、2代目の次男坊の政治家だったそうで、誰に似てるかな、誰に似てるかな、やっぱり2代目は情けがないな、情けないなというわけでした。
それでは続きを読みたいと思います。今日でナチズムの真理は終わるかな。しかしなんかやっぱりファシズムを分析するなんてファシズムかっていうのをとても具体的に説明している本ってこれじゃない、やっぱりいいんじゃない。ハンナ・アーレントの話もさっぱりわけわかんないわ。あれはあれもわかんない。やっぱこれが一応わかると思うけどな。なので一生懸命読みます。昨日はヒトラーがヒトラーとなんかな、小沢一郎っていう人と似てるような気がしないでもないんだけど、ちっちゃい頃から始めて、全部自分の思うようにどんどん動かせるところから始める必要があったと書いてあって、でその始めた自分を政治の舞台に、引き上げてくれた組織をヒトラーは後にケチョケチョに敬愛していて、とんでもない男だなもうと思います。そんな風に、なんつうか、いろんないろんな、なんだ、あの手この手を使って、のし上がった。成功したということですね。それでは続きを読みます。彼はインドの革命家たちについて書いたものの中で無力なものに対する同じような軽蔑を示している。他の誰にも増して国家的自由のスローガンを自分の自由に国家的自由のスローガンを自分の目的に用いたその同じ人間が力がないにもかかわらず、あえて強力なイギリス帝国を攻撃しようとした革命家たちに対し、軽蔑以外の何者も持っていない。なんか、ちっちゃいところから一生懸命やろうとした人のことを、人も簡単にバカにする。なるほど。ちょっとコーヒー飲みます。彼は言う、かっこ、私は幾たりかのアジアへのペテンシー、あるいは幾たりかのアジアの真の自由のための闘志を覚えている。なんだ、幾たりか、彼はヨーロッパを駆けずり回り、インドを土台遺跡とする大英帝国は土台石か、踏み台にするってことですよね。それが今だったら踏み台と書きますよね。インドを土台石とする、大英帝国はまさに崩壊の直前にあるという固定観念をその他の点ではともかく素敵な人々に吹き込もうと努力していた。しかしインド人の反抗は決して抵抗しないであろう。なんだこれ、足辺に皮なんだったかな、足辺にリンゴの皮を剥くの皮ですね。ちょっとワッとしちゃったかな。なんかリンゴで思い出したんですけど、これいろんなものをいろいろ見てて、なんか残酷でなければずる賢かったり、
ばかりで、やっぱり競争なんていうのは根本的にあまりいいもんじゃないよねと思ったこともあり、結局はやっぱりリンゴを食べる前に戻ってすっぽんぽんで街を歩いても平気になればいいじゃないかと思いました。この時期あるかな、検索。出てこないぞ。リセット、もう一回書いてみよう。浮気検索にも出てこない、そうなっちゃうよ。おかしい。足辺に皮、あった。引きずるか、タコ、出てもさよる。は、火と、まあだから火とか破壊の刃の時も石に、石に皮って書いてあるから、はで、はとか火とか読むらしいけど、訓読みでは偏ると読むらしいです。読んだことないわ、初めて読みました。長らくお待たせいたしました。は、あ、違った。やっぱり、でもそれ一時でなんていうの、はとか、ひとか言うのかな。ひの連合が、読んでみましょうか、とりあえずね。ひの連合が強力な効果を襲うことは全く不可能なことである。あ、わかった、これ。つまり、インド人たちのことを指して偏るとか、はでもこれ人間だと彼になりますね。それかな、それかな、彼かな、彼ら、わかんない、ちょっと調べてもわかんなかったのでもう調べませんが、まあ、インド人のことですね。インド人のなんか、まあ自由をのための闘士、戦う侍の士ですね。が、の、その人たちの連合が、強力な国家を襲うことは全く不可能なことである。イギリスにインド人がいくら一生懸命やったってダメだよね、ということですね。彼らの人種的劣等性についての私の知識からだけでも、私自身の国の運命をこれからのいわゆる非圧迫民族の運命と結びつけることができ、結びつけることはできない、てかことじ、と、お前ら、無理、アーリア人だったらできるんだよ、と言ったでしょうね。サドマゾヒズム的性格に非常に典型的な強者に対する愛と、無力者に対する憎悪は、ヒットラーや彼の、追随者の非常に多くの政治的行動を説明する。お共和国政府は寛大な取り扱いによってナチスを、融和することができると考えたが、政府は単に融和に失敗しただけではなく、まさに政府の示した力と革新の欠如によってナチスの憎悪を引き起こした。共和国政府っていうのはドイツ共和国、ワイマール共和国のことですよね。ヒトラーはワイマール共和国、書いてあった。ヒトラーはワイマール共和国を弱体であるがゆえに嫌悪し、工業や軍隊の指導者は力を有しているが、
故に彼を、工業や軍隊の指導者は力を有しているが、故にこれを尊敬した彼は確立された強い権力とは決して戦わず、彼が本質的に無力であると考えたグループとだけ常に戦った。ヒットラーの、またこの点に関してはムッソリーニの革命は、現存する権力の庇護のもとに勝機し、彼らのお気に入りの対象は自分たちの自分たち父の防衛することのできない人々であった。彼らのお気に入りの対象は自分たちを防衛することを自分たちを防衛することのできない人々であった。ちょっとよくわかんないけど、革命は現存する権力の庇護のもとに、彼らのお気に入りの対象は、自分たちを防衛することのできない人々であったと書いたんですけど、なんで防衛できなかったのか、今ちょっとしたら出てくるかもしれないので、気にするのやめましょう。イギリスに対するヒットラーの態度は他の要素にも増して、この心理的コンプレックスによって決定されたとあえて推測することができるであろう。イギリスが強力であると感じられた間は、彼はイギリスを愛し賛美した。彼の書物はイギリスに対するこの愛情を示している。ミュンヘン会議の前後、イギリスの地位の脆弱さが認められた時、彼の愛は嫌悪と破壊欲に変わった。このように見れば、融和はヒットラーのようなパーソナリティにとっては必ずや友情ではなく、嫌悪を引き起こす政策である。なんかデスマッチしか、なんか世の中の決める基準はないという頭の悪いことですね。炎症法なんていうのはかけらも思いつかない人だったでしょうね。これまで我々はヒットラーのイデオロギーのサディズム的側面を述べてきた。しかし前に権威主義的性格の議論において見たように、サディズム的側面とともにマゾシズム的側面が存在する。無力な存在を支配する力を得たいという欲望と並んで、圧倒的に強い力に服従し自己を絶望したいという欲望が存在する。ナチのイデオロギーや実践のこのマゾヒズム的側面は大衆を見ると最も明白であり、ある大衆は繰り返し個人は取るに足らず問題にならないと聞かされる。個人はこの自己の無意義さを承認し、自己をより高い力の中に解消して解く消す解消してこの高い力の強さと栄光に参加することに誇りを感じなければならない。彼は理想主義の定義の中でこの考えを明白に表現している。すなわち改革法、理想主義だけが人々に力と強さの特権を自発的に承認するようにさせ、そして人々を全宇宙を形成するかの秩序の中の一辺の塵にさせる。塵なんだけど、改革法と塵でいいんです。でも誰かのものじゃないよね。ゲプルツは彼の言う社会主義について同じような定義を下している。すなわち社会主義者であることは我を何時に服従させることである。社会主義者とは全体のために個人を犠牲にすることである。全体が個人を支配する所有するってことですかね。そんなことはあっちゃいけないわ。続けます。個人を犠牲にし、個人を一辺の塵、個人を原始に貶めることは、ヒットラーによれば人間の個人的な意見や利益や幸福を主張する権利を放棄することを意味する。ちょっと今日は昨日の復習の説明が長かったので、ここまでにしとこうかな。
何分経ったかな、なんかあの変な感じしちゃったら時間かかりました。もうちょうど30分経ちましたので、そろそろ私の集中力が限界です。それでは万が一今日も最後までお聞きくださりましたらありがとうございました。それでは。